キラキラ音楽企画、ときめき音楽館。この番組では素敵なパーソナリティのお話を素敵な歌謡曲に乗せてお送りいたします。どうぞごゆっくりお楽しみください。この番組は諸橋音楽出版がお送りいたします。平田まつり子のときめき音楽館、皆さんお元気でしたかね。あっという間の1ヶ月でございます。皆様いかがお過ごしでしたでしょうかね。この間にね、とんでもない、もう本当に大変なね、台風がね、日本に上陸いたしましたよね。まあ私の住んでる関東地区はね、思ったより被害がなくね、あれ台風行っちゃったのっていう感じだったんですがね、もう全国各地でね、とんでもない被害を被られたその皆様たちにね、本当に心からお見舞い申し上げます。もう台風と言いますとね、皆様ご存知の通り、私は鹿児島県出身でございましてね、もう私が鹿児島にいた子供の幼い頃ですね、本当にね、台風のメッカだったんですね。だからもう必ず鹿児島は台風が上陸するものと思っておりました。確か先月でしたね、最近鹿児島には来ないのよねって話をしたんですがね、今年はもう奄美大島から沖縄ね、本当に大変な上陸だったと思います。もう私ね、この台風の話になりますとね、やはり子供の頃にね、胸までそれこそ海水ですか雨水でしょうかね、子供心に覚えてるんですが、小学校5年頃だったと思うんですけれども、やはり避難しなければいけない状況になりましてね、避難地域っていうんでしょうかね、私海岸、鹿児島の錦江湾のすぐそばに住んでおりましたのでね、やはりそういうことがございまして、逃げたんですよ、お母さん子供弟みんなと一緒にね。で父だけはですね、これ状況わかりますか、その私の子供の頃だからもう10年前なんですけれどもね、父は我が家を守るために屋根の上に登ってるんですよ。それでなんと荒縄に大きな漬物石みたいなものをくくりつけて自分が流されないようにしてるんですね。でそれを見ながら私たちは逃げたんです。まあ今思えば体育館だったと思うんですけれども、母に連れられて弟3人と私で逃げたんですね。でもね、本当に怖かったですよ。胸まで、私の胸までちょうど来てたんで、弟は私が一人おぶっておりました。で母が手つないで一人おぶってという状況だったんですけど、本当にね、雨靴を履いて逃げたんですけどね、そんな雨靴なんてね、波っていうか水には長靴なんかどんどん抜けてっちゃいます。だから結局浅瀬に行った時にはもう靴も何にも履いてない状況だったんですね。で消防車とかいろんなのが来てましてね、こちらへこちらへって誘導されて、まあ一晩明かして戻ってきたという、そういうことがありました。だからね、もうなんていうのかしら、土砂災害でね、うちが潰れたりとか、もうあれを見るとね、本当にその当時のこと私も思い出してね、切なくなるんですね。でもまだ今年は8号でしたよね。これから秋にかけてどんどん台風が来る季節でもございます。どうぞね、皆様本当にお気をつけてね、台風だよったらもう即逃げちゃった方がいいですよね。私もそういう逃げた経験者の一人として皆様に本当にアドバイスを差し上げられたらなと思って、自分の経験上を今日お話しいたしました。本当にいい天気でね、台風の来ないそういう季節であってねと思って願っております。というところでね、今日の一曲、まあ台風のシーズン、雨のシーズンということで、雨の長崎空港、聞いてください。
実を言いますとね、今日は私の歌謡教室のレッスン日なんですね。それでですね、ちょうどレッスン中を中断いたしまして、この番組の収録をさせていただいております。というところでね、今日はまあ何人か生徒さんいらっしゃいますのでね、後ほどね、私の方からちょっと質問させていただきます。あまりドキドキしないで待っててくださいね。と言いますのはね、今この私の録音中、まあ後のお話なんですが、先ほど台風の時に私が逃げました。父親が縄を腰に巻いてっていうのが、言葉が少なかったのかな、ちょっと理解ができなかったみたいなのでね、もう一回改めて申し上げます。まあ私の小学校5年の頃ですのでね、まあ時代設計もまだまだそんな今みたいに何でもあるという時代ではなかった時代だと思いますのでね、想像してください。私が小学校5年の頃、それこそね、何かに縛りつけて体を固定するっていう時代でもなかったんだと思うんですね。だから私の父親が漬物石みたいに大きな石に縄をでくくりつけて、それを今度自分の腰に巻いて、まあ自分の確保したということなんだと思います、流されないようにね。でも今屋根から落ちたらどうするんだなんてね、ご意見もありましたんでね、あそこまで考えないでくださいって私言ったんですけれどもね、まあいろんなご意見があるということですね。たまたま生徒さんが聞いててそういうお話がありましたのでね、というところで早速質問させていただきます
はい、ごめんなさいね、レッスン中をちょっと中断いたしまして、私のラジオの番組ということでね。でもこういう機会はなかなかございませんのでね、はい、一言お答えください。どうですか。鈴木さんは私にレッスン受けて今どのぐらいですか。はい、ちょうど約2年弱です。はい、2年弱なりますか。はい、どうですか。はい、初めはそのリズムもそれから音程もそれから発声方法もすべてダメ、もうまるっきりこれは教えられる状態ではないというところから始めて、今なんとか人様に聞かせるほどは上手ではないかもしれませんが、77歳になりますけれども一通り歌えるようになりました。ありがとうございます。はい、で、はい、歌はいかがですか。楽しいですか。ああ、もうこれだけがもう生きがいで今頑張っています。よかったです。はい、私の目標は歌ももちろんさながら上手になっていただきたいんですが、やはり心ね、歌は自分が楽しくなければいけないんじゃないかなっていうのが私のモットーなんですね。はい、だからやはり苦痛になるんだったらやめなさいなんてね、はい、言っちゃうタイプなんで、はい、やはり楽しく歌は歌っていただきたいなと思っております。はい、よろしく今後ともお願いいたします。はいはい、できれば80過ぎまで頑張りたいと思っています。じゃあ私が大丈夫かしら。私が心配だけれども。ではね、こう言って柿崎節子さんいらっしゃいますね。はい、まだ柿崎さん浅いですよね。はい、そうですね。どうですか。去年10月から間もなく1年のところです。間もなくですね。はい、どうでしょうか。先生に習うっていうのは私も初めてなんですね。で、まあ年はいってますけど、私もまだいっていて年は関係ないんです歌には。初めてなんですけど、とっくもう厳しい先生で、はい、もう発声の方からもやらなきゃと思ってはいるんですけど、なかなか時間も取れないで、もうにか先生の言う通りに一生懸命練習しております。はい、よろしくお願いします。でも柿崎さん、この頃発表会に出られて、少しおかげさまで皆様から少し歌が変わったとか、そう変わったって、まあ、ボリュームとか歌の、ね、ボリュームが出てきたとか、はい、皆さんにって言われるんで、習っててよかったなっていう気持ちは十分にあります。はい、ありがとうございます。まあ、これからも頑張ってもっともっと良くなると思いますのでね。はい、はい、よろしくお願いします。はい、次は坂本さん、何かありましたら。はい、じゃあ、はじめまして、はい、私平田まつり子さんの坂本と言います。実は私は友人で紹介されまして、それで平田まつり子さんのところに行って、それで僕はの場合はボイストレーニング、まず歌をやる前はやっぱボイストレーニング、やっぱ筋力トレーニング、つまり歌を歌うということはスポーツと同じで、やっぱりそこから入っていかないと歌に進めないということで、今平田まつり子さんのところに行ってボイストレーニングを受けていますので、はい、一つよろしくお願いします。はい、どうですか、厳しいですか。はい、ボイストレーニングは非常に厳しいです。厳しいっていうか、汗かきますよね。まあ、楽しいです。楽しいですね。はい、30分があっという間ですものね。私も楽しませていただいております。おかげさまでね、私が坂本さんにボイストレーニングやるようになってから、私の方が声が出るようになったんですよ。今まではもう歌だけ歌うっていう感じで忘れてたんですね。過去にそういう発声をものすごく特訓されたんですね、私は。だからそれをまた思い出しながら今坂本さんに教えてますので、今後一緒に勉強していきたいと思います。よろしくお願いします。はい、はい、どうもありがとうございました。今日はね、皆様にご参加いただいたということでね、時間になってしまいましたのでね、これからは最後の曲を聴いていただきながら、また来月まで皆様とお別れしたいと思います。では皆様お元気で、さようなら。目の母方でした。涙を
せない母でした。お母さん、お母さん、あなたの年を今年で越えます。この秋にたどる思い出、あの日のままの重すぎハンコを畳先、私の幸せ心にある。ありがとう、ありがとう、大きな愛が私ご意見、ご要望をどしどしお待ちしております。それでは次回もお楽しみに。この番組は諸橋音楽出版がお送りいたしました。